おや、あなたたちでしたか。本当にお久しぶりですね。ひひ、シャブ業が肝試し大会をやるって聞いてすぐ申し込みに来たぞ。でもまさかアヤトがいるなんて。もしかして今回の肝試し大会って結構重要なやつなのか。おや、もしかして私は重要な局面にしか現れないと思われているのですか。今回の肝試し大会は確かに私の提案です。あくまで企画を通しただけですが、こうして確認をするのも私の仕事ですよ。肝試し大会はテイワットに広く伝わっていますし、参考にできる事例も多いので、おそらくつつがなく行われるでしょうし、細かいことは家臣たちに任せていますから。なるほどな。ってことは今アヤトはあまり忙しくないってことだな。だったらオイラたちに肝試し大会のルールを説明してくれよ。こうも自然に人に用事を言いつけるとは、さすがパイモンさんですね。まあ確かに時が来ればお二人の協力が必要になるかもしれない。ん？何か言ったか？お気になさらず。時間もあることですから、簡単に説明しましょう。やったぜ！肝試し大会。その名の通り、遊びとしての度胸試しです。肝試しの場は、鎮守の森にしました。肝試しを始める前に、毎回参加者には二人ずつの組に分かれてもらいます。組み分けができたら、事前に鎮守の森やその周辺地域に置かれたとあるものを発表します。一番先にそのものを見つけた人がその回の勝者となります。その回？あれ、もしかして肝試し大会って何回かやるのか？その通り、肝試し大会は3回行われます。何せ実は今回の肝試し大会は3つの勢力が主催しているものですから、商人たちは資金を集め、上里家は場所を提供しました。そして鳴上大社が顧問を担当しています。3つの勢力それぞれが参加者の探すものを決めるので、試合自体も3回戦で勝負を決めます。おいら分かったぞ。なんだかんだ言って、要は鎮守の森で物探しするだけってことだろ。1回ごとに1つ見つけて、3回で3つ見つけるんだな。簡単じゃないか。ええ、よく理解してくれました。試合に勝利した回数をもとに異なる商品を用意するつもりです。もし複数回勝利を収めた人がいれば、最後に与えられる報酬も増えます。3つ全て集めることができたら、鳴上大社の提供する豪華御神物も獲得できますよ。豪華御神物？聞くだけで高そうだぞ。さあ、どれほどのモラに相当するのでしょう。試合に勝利した上で、あの宮司様に聞けば答えがわかるかもしれませんね。無論肝試し大会で最も試されるのは度胸です。もし恐怖に負けて途中で退出すれば、商品とは無縁になるでしょう。さて、恐怖に耐え最後まで持ちこたえられる者がどれだけいるやら。用意した商品が誰にも送られないとなれば、私の方も困りますからね。心配いらないぜ。その商品はオイラたちがいただくからな。
オイラは肝試し大会って聞いた段階で怖かったけど、旅人の方は度胸がいっぱいだぞ。なかなかの勢いですね。私もあなたたちのご活躍を祈っていますよ。さあ、話はこのくらいにしましょう。後で私があなたたちの名前を参加者名簿に登録すれば参戦完了です。3つのものの正体については肝試し大会の現場に着けば紹介してくれる者がいるはずです。最後に友達として一つ教えてあげましょう。肝試し大会では毎回怪しい噂が流されてしまうのです。どうかお気をつけて。あいつのあの口ぶり、まさか真珠の森に何か本物がいるわけじゃないよな。お前もそう思うのか？そう考えるとなんだかそこまで怖くなくなってきたかも。とにかく噂の豪華ご神物のために出発！ちょい止まった。かお前らじゃねえか。こいつは奇遇だな。この声はイット。どうしてここに？まさかお前も肝試し大会に参加しに来たのか？そりゃもちろん。悪いな。報酬は全部この俺様。新たき度胸は天より高くイットがもらうぜ。と言いたいところだが、実は今回は別の件で来たんだ。何があったんだ？はあ、長い話になっちまうんだがな。この前肝試し大会の情報を聞いた俺様はすぐに新たき派を全員かき集めて思い切り楽しもうと思ってたんだ。なのになんと俺様の子分はどいつもこいつも肝試し大会に興味がねえみてえでよ。真珠の森なら何度も言っただろ、全然怖くないぜ。あんなの子供が度胸を鍛えるためのゲームじゃんかよ。そんな時間があったら七星召喚でもやろうぜ。本当に肝試し大会に参加するのか？はあ、親分が決めたことなら。どいつもこいつもみんな揃って元気がねえんだ。こんなんじゃダメに決まってんだろうが。その気持ちオイラにもわかるぜ。テンション上げて人を遊びに誘ったのに相手が全く興味を示してくれないなんて、面目丸つぶれだよな。メンツの問題じゃねえ。新たき派の親分として俺様は常に新しい面白いものを見つけて子分に楽しさを感じさせ続けなけねやならん。最初は理解できなくていいが、今に見てろよ。肝試し大会の面白さを実感させてやる。だがしかし話が戻っちまうが、俺様も鎮守の森なら何回も行ってる。そりゃ最初の頃は確かに怖かったが、今は完全に慣れちまってな。シャブ業の奴らだけを頼りにして何の新しい真似ができるってんだ。参加者をビビらせることができなかったら肝試し大会にはならねえからな。それが原因でまた子分に文句を言われた日には、それこそ俺様のメンツが丸つぶれだぜ。結局メンツの問題なんじゃないか。原因ってのは複雑なもんだからな。とにかく俺様には一つプランがある。シャブ業が信用できねえなら、俺様が肝試し大会に少し工夫させてもらおう。それって？そうだ、この俺様が直々に脅かし役を演じるぜ。これなら間違いなく盛り上がっちまうぞ。だがこのプランには手助けが必要だ。
つうわけで、俺様はここで助っ人を募集してるんだが、まさかお前らが来ちまうとはな。頼む、俺様と一緒に脅かし役をしてくれ。やなこった。頼む。いやだ。頼む。もうわかったって。でも言っとくけど、オイラたちの目標は肝試し大会に優勝して豪華御神物をゲットすることだからな。お前のことはついでなんだから足を引っ張るなよ。オンに切るぜ。安心しな、俺様がいれば肝試し大会なんてちょちょいのちょいだぜ。出発。今度こそあいつらをビビらせてやるぜ。うるさいやつだな。あれ、でもあいつのおかげでなんだか怖くなくなったぜ。ひょっとして笑い声って恐怖をなくせるのか。だったら今後怖くなったらオイラたちも大声で笑おうぜ。おい旅人パイモン、雑談はそのくらいにしとこうぜ。このままじゃ肝試し大会に間に合わなくなっちまうからな。すぐ行く。お嬢様の安全は俺が守る。会場みたいだな。オイラの気のせいか。見覚えのある景色なのに雰囲気は前よりずっと怪しいぜ。おいパイモン。わあ！いきなり後ろから声をかけるなよ。びっくりしたぞ。いやな、突然とある問題に気づいちまっただけだ。顧問ども驚かせよとは言ったが、よく考えてみたら俺様は今までちゃんと人を脅かしたような経験がないんだぜ。今さらそれに気づいたのかよ。リハーサル。おお、そいつはいい考えだな。とびっきりのアイデアを思いついたぜ。お前らは普通に肝試し大会に参加して、俺様がその道中で隠れながらタイミングを見計らってお前らを脅かす。そんでお前らが俺様の人を脅かす腕を評価するんだ。よし、早速準備するぜ。お前らに俺様の実力を見せつけてやる。あいつ勝手なことばっか言ってどっか行っちゃったぞ。まあオイラたちはどうせもともと肝試し大会に参加しに来たんだしな。試練が少し増えたって考えればいいか。あそこに肝試し大会の関係者がいるみたいだぜ。あいつに聞いてみよう。あなたたちも肝試し大会に参加しに来た方ですか。そうだぞ。その服、お前もしかして鳴神大社の巫女か。ええ、私には見えます。お二方の身にまとっている黒い霧から不吉なオーラが漂っています。何も知らずにここに入り込むなんて、しっかりすると暗闇に飲み込まれてしまいますよ。ふふふ。こいつ本当に巫女なのかよ。なんだそ
女の不気味な笑い方は。今ならまだ引き返せますよ。三つまで数えますから。三、二、一。肝試し大会へようこそ。ええ、ちょっとした試練として考えていただければ。あまたの階段も平和そうな日常から始まるものですからね。焦るべからず、疑問を抱くべからず、深く考えるべからず。お二方がここに入った瞬間から全てが定まっているのです。束の間の安らぎをゆっくり楽しんでください。第1回の試合は間もなく開始してしまいますが、あなたたちは仲間を見つけましたか？やっとオイラにもわかる話になったな。仲間、イヒヒ。オイラたちは最高の仲間だぜ。あら？でも名簿を見るとあなたたちは一人の参加者として登録されているようですが、旅人とパイも、そう書いてあります。つまりもう一人を探して手を組む必要がありますよ。いきなり仲間探しかよ。イットのやつが消えていなかったらあいつと組めたのに。どうすればいいんだ？私の知る限りまだ相手の決まっていない選手がいるようです。探してみるのはいかがでしょう。でもお早めに済ませて帰ってきてくださいね。試合開始までに組になれなかった場合は失敗と判定されますので。そんな、早く近くを見て回ろうぜ。旅人さん、パイモンさん、こんにちは。え、親子も肝試し大会に参加しに来たのか？ええ、お兄様から肝試し大会が面白いとお聞きしまして、試してみるよう勧められたのです。ただ肝試し大会には参加したことがありませんので、どんな内容なのかは分かりません。綾くんも初めてだなんてな。実は私は新規にまつわることが苦手で、無礼な振る舞いで家族に恥をかかせないかといつも心配でした。その、失礼ですが、旅人さんとパイモンさんはもうお二人で組まれているのですか？さっき巫女のお姉さん曰く、オイラたちは一人の参加者としてカウントされているらしいから、オイラたちもちょうど相手を探してるんだぜ。よかった。もしよろしければ私と組みませんか？あなたたちがそばにいてくださればなんだか安心できますので。あ、もちろんもし他の方とチームを組みたいのであれば全然大丈夫ですよ。本当ですか？ではよろしくお願いいたします。いえ、ここはどうぞ多めに見てくださいと言うべきかもしれません。もし私が驚いてしまってもどうか笑わないでくださいね。